デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、作業を始める前に必要な工具を準備します。ドライバーセット、プラスチック製の開口ツール、静電気防止用のリストストラップが必要です。バックスラッシュ N 時に、ノートパソコンの電源を切り、バッテリーを外す準備をします。背面のネジを慎重に外し、開口ツールを使ってカバーを外します。バックスラッシュ N カバーを外したら、内部のバッテリーを見つけます。バッテリーは通常、いくつかのネジで固定されているので、ドライバーを使ってそれらを外します。バックスラッシュ N バッテリーを取り外す際には、接続ケーブルに注意してください。力を入れすぎないようにしましょう。バックスラッシュ N 新しいバッテリーを取り付ける前に、内部を清掃することをお勧めします。ホコリや汚れが溜まっていると、冷却性能に影響を与える可能性があります。バックスラッシュ N バッテリーを取り付けたら、ネジでしっかりと固定し、接続ケーブルを戻します。バックスラッシュ N このプロセスが難しいと感じる場合は、義務のない専門診断を提供していることを覚えておいてください。また、私たちはご自宅での集荷と配達サービスも行っています。これにより、電話不要、移動不要で修理を依頼できます。バックスラッシュ N すべての部品が元の位置に戻ったら、カバーを閉じてネジで固定します。バックスラッシュ N 最後に、ノートパソコンを再起動し、新しいバッテリーが正しく機能しているか確認します。もし何か問題があった場合は、修理前の見積もり提供を行っていますので、安心してご利用ください。バックスラッシュ N これで HP15F のバッテリー交換は完了です。必要な作業をすべて自分で行うことで、時間と費用を節約できます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。